姿勢ガイドのコーナーです。今回は被災総合支所地域振興課から被災誕生350年事業についてお送りします。皆さんこんにちは。令和2年、被災という名が命名されて350年を迎えました。今回の姿勢ガイドは令和元年から3年にわたって行われている被災誕生350年事業についてお送りします。お話しいただくのは被災総合支所地域振興課の山口さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さて山口さん、被災が誕生して350年ということですが、詳しく教えてください。はい。被災は寛文10年、被災藩初代藩主である藤堂高道公が延野に城下町を整備したところから始まりました。そして高道公はこの地に永久に鎮居すると決め、その言葉から被災と命名しました。なるほど、そのような由来があったんですね。津市では令和元年から被災地域の歴史や伝統の歩みを知ってもらおうと様々なイベントを開催しています。そうだったんですね。今年度はどのような事業を行っているんですか？はい、7月21日から開催しているイベントとして高道さんスタンプラリーがあります。これは被災藩ゆかりの場所と被災地域の名所をめぐってスタンプを集めるイベントです。もじもじポイントと呼ばれる必須ポイント4箇所と7箇所あるラッキーポイントのうちの1箇所、合わせて5箇所のスタンプを集めると景品をプレゼントします。被災周辺を探索しながらスタンプを集めればいいんですね。はい、必須ポイントをいくつか紹介しますので歩いてみませんか？はい、お願いします。こちらが必須ポイントの一つの玉泉寺です。玉泉寺は被災藩の菩提寺として1679年に建てられました。武家屋敷のような山門をくぐると右手に被災藩の墓所があり、2代藩主と3代藩主の五輪塔が並んでいます。また本堂には初代藩主の高道公と2代藩主高方公の木像が収められていて見学することができます。被災藩ゆかりのお寺なんですね。スタンプラリーのスタンプ台はこちらに設置してあります。玉泉寺はもじもじポイントの2番目にあたるので、ここにスタンプを押してください。かと印字されました。はい、4つ揃うとある言葉になります。それでは別の必須ポイントに行ってみましょう。はい、お願いします。はい、ではこちらが必須ポイントの一つ、津市立被災中学校の隣にある高道児童公園です。ここは歴代藩主が住んでいた御殿の跡地の一角に整備された公園で、被災の歴史を刻んだ石碑が立ち並んでいます。なるほど、それで公園の名前が初代藩主高道公の名前から高道児童公園っていうんですね。ここにスタンプ台を設置してあります。高道児童公園はもじもじポイントの4番目にあたります。
地と印字されました。はい、このようにしてスタンプラリーを楽しんでください。ちなみに残りの必須ポイントは被災狭山町にある時の鐘と被災二の町にある被災八幡宮となります。山口さん、ラッキーポイントの7カ所はどのようなところなんですか？はい、ラッキーポイントは被災の各地区にあるお寺や神社です。詳細はご覧の通りです。7カ所のうちのどれか1カ所を訪れてください。スタンプを集めたらどうしたらいいですか？はい、スタンプを5つ集めたら景品交換所に台紙を持ってきてください。景品交換所は協力店舗5カ所かポルタ被災3階にある実行委員会事務局です。5つのスタンプが集まった台紙を見せると記念缶バッジをお渡しします。また協力店舗で引き返していただくとさらにお楽しみ景品をお渡しします。高道さんスタンプラリーの開催期間は令和3年8月31日までです。それとこのスタンプラリーの台紙には被災誕生350年を記念して制作した歴史漫画被災誕生物語の応募用紙もあり、ご応募の中から抽選で50名にプレゼントします。被災誕生物語、どのような漫画なんですか？はい、藤堂高道公が被災藩を築くストーリーを分かりやすく漫画にしたものです。この漫画は市内の図書館や公民館、小中学校などでご覧になることができるほか、被災誕生350年事業の特設ホームページでもご覧になれます。ぜひ読んでみてください。スタンプラリーの他にも被災誕生350年を記念したさまざまなイベントを開催します。現在開催中の永久珍居フォトコンテストは被災にずっと住み続けたいと思いが伝わるような被災の魅力あふれる写真を募集しています。スタンプラリーで巡った時の写真でもいいんですか？もちろんです。応募期間は令和3年10月31日までです。詳しくは350年事業のホームページをご覧いただくか被災総合支所地域振興課までお問い合わせください。またあっぱれ被災というイベントを10月に開催します。このイベントは被災地域に元気を与えてくれる心温まる活動を表彰するものです。そこで現在あっぱれな活動を募集中です。対象は被災地域のために頑張っている活動や活動内容が被災地域にゆかりのあるものです。あまり目立たないけれどこんな活動をしている方がいる、地域でこんな活動をしているので知ってほしいなど、地域活動について知ってもらうとともにその活動に対して感謝の気持ちを伝えたいと思います。またイベントでは高道公や奥方、家臣に扮した人がその役になりきって表彰を行います。その表彰式を盛り上げていただける方も募集しています。詳しくは350年事業のホームページをご覧いただくか被災総合支所地域振興課までお問い合わせください。わかりました。これを機に被災を知ってもらいたいですね。そうですね。暑さ対策、感染症対策に気をつけていただいてイベントにご参加ください。なお状況によってはイベントを中止する場合もありますので事前に津市ホームページをご確認ください。ということで今回は被災誕生350年事業について被災総合支所地域振興課の山口さんにお話を伺いました。ありがとうございました。ありがとうございました。今回の番組内容については被災総合支所地域振興課 059-255-8803 までお問い合わせください。